最初の敵。おぽ、驚いた。見ろこの森を。熱くてキメキメした森。この森は何なの？裏モード2番目の敵。お前にはわかるまい。ここは熱帯の森、虫たちの王国じゃ。
ード最後の敵。逃げよヘルクレス。そしてエレファン思う蹴散らすのじゃ。覚えておれ。おめでとう。君は一級の虫マスターだ。スペシャルステージで遊べるよ。裏モードスペシャルステージ。